たように思うんですけど、そこら辺はやっぱり ATT での、堀口さんがいろんな体制でも、なんていうんですかね、うまく維持できるとか、そういったところが見習われて、今回こういうふうな成果もあったっていう感じでしょうか。まあ、僕の中ではもっとこう立ちに行くっていうか、なんか全然動けてなかったなって、もっとこう展開的にはもっとこう立ってで、どんどんスクランブルの展開持ってってっていうのをイメージしてたんですけど、ちょっとまだ映像を見てないんで分かんないんですけど、まあまだ動けてなかったなっていうのはありますね。はい。